はい、どうもニナです。今日もスターウォーズバトルフロント2プレイしていきたいと思います。これはどういう状況なんでしょうか。ターボレーザーコントロールに敵多数。ターボレーザーコントロールに敵多数。まずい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 。いる。アルパティーンが帝国軍に加わった。なんかいるぞ。どこ行った。寄るのはアルティーノプロ。あ、それはつらい。ちょっとなんか武器が違ったの。早くターボレーザーコントロールを奪還しなければ完全に失うぞ。踏まれた踏まれた。まずいやつじゃないですか。取られたー。下がれ下がれ。基地ではまだ時間を必要としている。エントランスまで。ユーイング乗るチャンスだけどポイントが溜まってないでござる。増援が止む気配はない。同盟軍の誇りにかけ、ゲートコントロールステーションを守り通せ。 ST もいるだろうからな。これあとは基地しか残らない。持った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 。あなたたちはよくやってます。時間を稼げるはず。パワーがアンジャカタボーラ。とりあえずあれ壊そう。そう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 。レイヤーと仲良くしよう。レイヤーと仲良くできるかな不安視されます。あれはユーイングは使われていますか。ユーイングチャンスなんだけどな。押されてないか。押されているぞ。当たってない。まずい。まずいっす。西ステーションの制御。まずい。両方取られてる。両方取られてる。まずい。両方取られてるに片方は BB8 の匂いがする。ルーク・スカイウォーカーが戦闘に加わった。東はよ。西ステーションのアクセスを完全に失い帝国に抑えられず。ああああ最終防衛に備えろ。あははデータの消去はほぼ完了したが100まで戻されてるじゃねえか。世界中の機密が残され撤退までもうしばらく時間を稼がなければならない。えらいこっちゃ。レイヤーと仲良くできなかったな。最後まで諦めるな。レイヤーと仲良くできませんでした。待った、こっちヒーローが孤立してたら死ぬぞ。これ中ばっか助けに行こう。心強い味方が現れたみたいだ。これは助かる。やべえ、押し込まれてる。だいぶ削ったぞ。だいぶ削った。中ばっか頑張れ。押されてません。押されとるって。作戦室のデータダウンロードを止めた。押されとるって。両方押されてる。じゃあそこで撃ってちゃダメなんだ。両方押されてない。両方押されてればまずくない。ダウンロードを遮断。指令センターを奪還した。皇帝が来たぞ。各員警戒しろ。じゃやばいやばいやばい。いやこの人ここ定位置なんだよな。いやそれさ、通常兵器で撃ってるでしょ。通常兵器で撃ってるの実はあんまりどころか全く意味がないんだ。え、君が撃った弾に跳ね返されてるんだが。君それは利敵行為というやつですよ。君の弾はほぼほぼ意味がなしてない。君の弾はほぼほぼ意味をなしてないぞ。敵が逃げて、
所包帯不明の味方が現れたぞ。スカイウォーカー将軍の真似はしないで。上だな。いる。守るぞ。下がった下がった下がった。いや、レイ突っ込むと死ぬって。それレイ死んじゃう死んじゃう。それまずいっす。追い詰められたっす。なんか上にいない？大丈夫それ。下がって下がって。オビワンケノビ。結構やばいことになっているね。まずいですね。右が。ねえ、無事？そこの角にいたやつは？倒してる？あ、倒してるわ。跳ね返ってきてる。1個すげえ。ここのとこ置いといて。耐えろ耐えろ。索敵があるといいな。そこある。当てた当てた当てた。よし、そっち見に行くわ。来ててバラージュが来てます。限界がある。いいよ。くるくるしてくるか。中爆か。くるくる使っちゃった。渡ってない。くるくるが。ああ苦しい。あと7人。苦しい。後ろに入られてない。危ない。いや必死のディフェンスでしたね。必死のディフェンス。いや必死のディフェンスいいですね。やっぱね、爆発物を用意して敵も使ってきましたけど、やっぱバラージとかでガードしてても意味がないということを相手にこうね伝えてか、メッセージとして伝えていかなきゃいけないんで。まあ、そうなると、さっき、申し訳ないですけど、自分の分隊にいたあのヘビーの人は普通の弾撃ってるだけだと、逆にね、前線でしっかり、あの、ダメージ取ろうとしてる私に、反射された弾が当たってきて、死んじゃうんですよ。俺は撃ってないのに、殺されちゃうっていう状況だと、で、詰められて死んじゃうと、マイナス2な上に回復もされるというね。まあ、相手が、スタミナが少ないタイプのヒーローだったらいいんですよ。グリーバスとかね。普通にダースベイダーが、スキル使ってる状態に普通の弾打ち込んでると普通にガードされて味方も死んでっちゃうんでね。まあ、当然跳ね返された弾はヒーローにも飛んでっちゃうんで、ヒーローも攻撃できなくなっちゃうんでね、そうなると。あれはちょっと、様子を見て、やはりヘビーを使ってるのであれば、
緩急をつけて撃ってみたりとかね。まあ、武装を変えるのが一番いいのかなっていう感じはしますけれども。危なかったですね。まあ、最後まで諦めちゃいけないってことですよ。まあ、一応守備側が有利ですからね。かなり危険でしたけども。はい、というわけでね。今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また見てねー。